何時ですか今。3時過ぎです。どうして遅いのこんなに。だってさ、お昼寝してるからさ、お出かけしようと思ったのに。行くよ。それでは行ってみよう。眉毛出てきたな、俺。ほんまや。いや、ちょっとあんまり顔動かされてモザイク入れるの大変なんだけど。いやー、ちょっと次どこ行くの？次は今日はね、父の日なのね。うん、知ってる。だから、なんかパパに何かプレゼントあげたらいいかなと思って。うん、今さ、テーブルとさ、椅子買ったからさ、あと何か、タープ、タープ、あと焼くやつ。もういけるよ。何？あと行くだけだよ。うん。8枚まで。うん。そう、2つ。とりあえず、パパの、庭でやる？で、練習させてって。うん、ダメです。あそこ、車止まってるもん。車止まってるでしょ。うん。そこで曲がっちまえばいいの。うん。試験場のとこ出るだけ。運転免許試験場だって。うん。免許の更新いつ？今年。ゴールドじゃない！ゴールドじゃないの？うん。さま。やめて、そういうの。中勤だよ、俺、取られた。仕方ないでしょ、だって職場のあれで、一瞬だけ止めてたんだ。私も今年、更新だよ。でも、間もなくじゃね。そうだよ、間もなくてよ。8月から解禁ってことでしょ。そう。写真撮るの？前もって。写真どうしようね。え、その方がさ、納得いくんじゃない？いや、そうなのさ、毎回さ、なんかさ、ハイパラブスに撮らされちゃうから、あれさ、もうちょっと何とかしてくんないのかね。確かに。しかもあれだからね、なんだっけ、別に免許、試験場まで来なくていいからね。だから俺、家に来た方が早いんじゃないかなって思うんだけど。いい話、講習だしね。講習なんてだから30分しか受けたことない。ああ。すごいね、よかったんだよ。そう、優秀だから。今もゴールディーだもんね。そう、ゴールドだよ。なんか一日棒に振った感が否めない。確かに。それはね、申し訳ないなと思ってるよ。どう落とし目をつけてくれるんだろうか。なんもねえよ、そんなの。何期待してんの？なんかごちそうしてくれるみたいな。そういう言い方にしか聞こえないんだけど。どう落とし目をつけてくれるわけ？こんなさ、貴重なさ、休みがさ、あってる日曜日なのにさ、失われちゃったもん、ね。失われちゃって。どう落とし目をつけてくれるんだよ。完全あれだよね。なんか、汚れっていう感じだよね。で、ずっと今日言おうと思ってた。準備してた。そんな、しゃがれ声で。そう。こんなしゃがれた声で。この間のさ、ツイッターの動画あったじゃない、あ、はい、げたんだけどさ、それがこっちら。はい、皆さんこんにちは、エゾタヌキです。ちょっと風邪をひいたら声が全然出なくなってしまいました。ちょっとね、羨ましいよね、それ声枯れるっていう人生。何もいいことないじゃん。なったことないから、そういうの。そういう意味では喉強いのかな。強いんじゃない。喘息持ちだから咳が悪化しやすいんじゃない、やっぱり。なのかな、うん。
こんなに風邪ひいたのさ、前回あの何年か前にさ、うん、肺炎になったじゃん、マイコプラズマ肺炎にね、うん、あの時以来だからさ、もうまたあの苦しみを味わうのかと思ったら、もうマジで気が気じゃなかったもんね。そう、肺炎の時にもうね、この動画であえて全世界に配信したいんだけどさ、こんなにさ、もがき苦しんだのにさ、うん、病院まで連れてってくれたのはいいんだけどさ、うん、あの車に戻った時パチンコしに行ってんのひどくない？いや、そんなに思ったより早く帰ってくると思わなかったから、うん、だったはず、俺の記憶だと。迎えに来てくれると思ったら全然来ないんだもん、うん、車でもういたんだっけ。そうだよ、なんか1キロぐらい歩かされたんだよなんでその、なんか俺が悪いみたいなさあの時でも、マジあれ言ったっけ、入院しなきゃなんないって。でも辞めたの。そう、仕事あるからっつって、入院なんてできるわけないだろっつって、で結局入院しないで、じゃあその代わり抗生物質の点滴3日だか4日毎日うちに来てくださいって言われて、で通院してたのか。そうで通院してて、それも待てないからさ、点滴してたよね。それも点滴だってさ、何1時間とか1時間半かかるって言われて、たまったもんじゃないわっつってさ、勝手に速度速くして最低ポタポタポタなんていうの、ちょっとわかんないけど、やばいめっちゃ速くしてさ、絶対気づいてるでしょそれ。絶対気づいてると思うよ。なさ、待ってらんないからさ、やってたね、なんだかね、めっちゃなんかさ、ポタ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 ってさ、結局それで内出血しちゃうんだもん真っ青になって。タレありきだな。いや、肉っていらないって。なんで食べるやろ、今ならいける、今の君ならいける。めっちゃネックレスになってるよ、気のせい。気のせいじゃん、ネックレスはあんまりいらない。自撮り旅行やばくない？めっちゃウケんだけど次本来の使い方そもそも顔入れるじゃん、お前。まあ、こんな感じかな、こんな感じ。ということで、今日はあのキャンプ用品を買いに行ってきました。あと何？屋根だけつければいいって言ったよ。タープ？タープ？うん、タープだけ買えばとりあえず行けるよ。そのね、近々全部買わすの俺に、やばくない？だってさ、ボーナス出たじゃんか、うん、
なんでちょっと近々あのデイキャンプに行ってみたいと思いますので、その時はまたちゃんとあの動画にちゃんとするので、もしよかったら見ていただければなと思います。本日は最後までご視聴ありがとうございました。もしこの動画が良ければ高評価とチャンネル登録していただければと思います。次の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。バイバーイ。